僕これで20点目。もう見るまでもありませんね。これでライモンサッカー部は。誰だあいつ。あんなやつうちのチームにいたか。おや、彼はもしや昨年のフットボールフロンティアで1年生ながらその強烈なシュートで一躍ヒーローとなった高円寺修也。その高円寺君がなんとライモンのユニフォームを着て我々の前に登場。もしや帝国の狙いって彼。待ちなさい。君はうちのサッカー部では。いいですよ、俺たちは。それでは帝国学園が承認したため選手交代を認める。高円寺、やっぱり来てくれたか。大丈夫か。遅すぎるぜお前。さあライモンはメガネに変わって新たな10番高円寺が登場です。我らの目的はここからだ。なるほど、奴が狙いか。行けデスゾーン。よし、あ、走った。なぜか高円寺エンドを全くフォローせず一人帝国ゴールに上がっていく。メガネと同じ敵前逃亡か。あいつ俺を信じて走ってるんだ。俺が止めるって。これを止めた俺から必ずパスが来ると信じて。まさか幻のゴッドハンド。止めたー。ついに帝国のシュートを止めた。間違いないゴッドハンドだ。40年の時を経て伝説の稲妻イレブンの技が蘇ったのか。これだ。これはまたなかなかの余興だな。行け高円寺。そしてボールは高円寺に。